プリー。こんばんは、久しぶり、リタンです。今日は炭酸水1リットルを飲んでいきたいと思います。よし、開けますか。うしゅー。じゃあ、いくよー。あ、来た。短っ。よだれ内緒だよ。ごめん。なんかブリカ持ってるとこれすごいちっちゃくないちっちゃい。いいじゃん。1リットルの炭酸水を500ミリに見える。これ損してるよね。本当に1リットル飲んだのに。1リットル飲んでますよ。たまらん。しかもね、唐揚げ食べてからニンニクがすごい。ってことで、ブリタンでした。そうね、あんまあげてなかったんだけど、いっぱい、メッセージとかしてもらって、いつまでも覚えてもらってて、嬉しいなってなってます。返事はなかなかできないけど、海外の人にも、実は覚えてもらえてて、よかったなと思います。ありがとうございます。励みになります。これからも気が向いたら、ゲップするので、よろしくお願いします。じゃあね、みんなね、おつなよー。またにゃー。チャンネル、今すぐ登録